ゃりんよ、これバーキンなんか出したら。はいはいはい、あ、はいはいはい、わかるでしょ、こんなのコピーでしょ。え、言って、答え言って、え、本物コピーでしょ、これってこと。バーキンなんかで偽物買うような鑑定士はもう鑑定士やめた方がいいよ。うん、YouTube では初の目利きをしてもらいたいと思います。あの TikTok でやってる目利きを YouTube でやるってこと。ああ、いいよ別に、俺としては変わんないこと。編集する側の問題しますよ。だから今日は TikTok のスタッフと YouTube のスタッフで、今日はエルメス集したい。はい、いいっすよ。ちょっと待って、今トロの石飲むから。何か、もうね、黒いっすね。そうなんだよね、サーフィンを2日間やってこんな感じなんだよね。今回どこでやったんですか。今回は琵琶湖と福岡、博多の海。おお、うん、じゃあバンビさんと中村社長ですか。そうそうそう、あのクソバンビと。クソバンビちゃんと俺に教えないからね。クソバンビ見てるか、クソバンビ。あと中村大先生。中村大先生はやっぱり教え方がちゃんと優しく、俺を本当に犬のようにこのリードで犬のように振り回して、すごいなんか勉強になった、やっぱりね、中村太二郎さんはね、さすが世界ランキング2位かな今、ね、入ってるだけあって、教え方も上手かったね、うんうん、クソバンビは。この間麻生さんと青汁さんと、ああ、美咲君とやってたね、美容師君やってましたね。ね、だから麻生さんもだからセンチュリオン多分買ったんだよね、今年。麻生さん見てたら俺も連れてってください。確かにそう、俺もセンチュリオン買おうと思って今あの選んでるとこです。で、査定でしょ。じゃあやろうよ、査定。じゃあ誰どれ、うん、バーキン、はい、今回はバーキン2つ用意しました。うん、どっちかが本物で、はい、どっちかが偽物です。なるほどね。どっちかが本物でどっちかが偽物って間違いないね。間違いないです、絶対。俺そこなんだよね、まずそこをさ、なんかわざわざさ、なんで嘘つくんだろう。なんか別にノーヒントでいいじゃん。どっちかが本物どっちかが偽物って言い切るから、しかもそれ嘘つくから俺難しいね。逆にだって俺なんか信じないよね、俺全部信じないから。はい、危ない、俺の見知りが前を向いてない。あとコメント欄の人ね、あの、そろそろオロナミン C の案件が来ますねとか書いてあって来るわけないから、ね、大塚製薬が俺をキャスティングするわけないから、ね、巨人とかをキャスティングしてた会社ですよ。そうっすね。それが鑑定士三浦さんをキャスティング。来たらすごいっすよ。来たらすごいよね。ファイト一発やるよ、ファイト一発やるよ、ファイト一発やるよ。でもオロナミン C、オロナミン C 出して200万再生とか回ってますからね。そうだね。ちょっともらってもいいよ。ちょっともらってもいいですよ。ちょっとオロナミン C の多分偉い人は見てないと思うから、偉くない人が多分一人を見てるでしょ、大塚製薬の、うん、その人がちょっと次の会議で1000万超えてる再生数でオロナミン C を宣伝してくれてる人いるよってことはちゃんと言っときなさい。TikTok は、うん、まあ、結構ギュッてやってるんで、うん、少ないんですけど、うん、ちょっとどうした、言語忘れた。どこが違うかとか、うん、っていうところをちょっと多めに。ああ、オッケーオッケー、はい、違う場所とかね。そうですね。なんでこのさ、全然種類の違うのにバーキンがあんまりなくてなかったの、はい、じゃあ査定していいですか。はい、お願いします。じゃあしてみましょう。しかもこれ生地も違うからね。トボでしょ、これ。これスイフトでしょ、多分エプソンか、これ。違うんすか、種類。え、違うよ。もう革の型の押し方が全然違うじゃん。革のボコボコの大きさ違うでしょ、うん、これ大きいのよ。あ、そういう種類なんですね。そうそうそういうこと。そんなも知らないのか。はい、全然違うから種類が。こっちはほらゴールドカナルで、こっちシルバーカナルでしょ、うん、これ3530だよね、これね。サイズが全然違う。はいはいはい。一旦置いとこう、こっち。あ、瞬間で分かるな。マジっすか。うん、
尺足りん、尺足りん、尺足りんよ、こんなバーキンなんか出したら。あれ上手じゃない。なるほどね、なるほどね、なるほどね、なるほど、なるほど、なるほどね。どっちかが偽物、どっちか本物ですよね。はい、それは間違いないね。はい、そこ嘘ついたらもう俺大丈夫、やらないよ。二度とやらないよ。二回ほど持っていくと嘘ついてる。嘘ついてる。いや、そのなんかどっちかがって言った時 100% 嘘ついてる。なるほどなるほど。いや、これダメだって。だから俺にこのレベル持ってきたら。僕どっちが本物か分かんないです。あ、分かんないの。あ、言われなきゃ分かんないですよ。言われなきゃ分かんない。そう、分かるでしょ、こんなの。はい、もういいですか。うん、だってそんなに見るとこないんだもん、バーキンなんて。バーキン基本、顔で分かっちゃうよ。本物の顔ってなかなか使えないじゃん。バーキンの凄さはさ、皮ですから。答えを言おうか。いいですか。3人とも嘘ついてる。もう一回最後に聞くよ、はい、どっちかが本物でどっちかが偽物です。間違いないですね。間違いないです。それは嘘じゃない。大輝は嘘つくけどノブは嘘つかないから。間違いないね。ノブもこれ嘘ついてたら俺もうノブも信用しないですよ。それはもう大丈夫。結果発表。スーパーコピーではあるんですけど、まず偽物を言おう、はい、この30を偽物。正解です。35は本物。正解です。はい、これどこが違うんですか。まず皮が違います。皮が硬い。あと特にないから。これここに何もないでしょ。はい、ないですね。こっち見よう。はい、ここ本当だ、はい、本当だ。 G 版ね、これ。年式によってアルファベットが違うのよ。へえ。でここ見て型式をみんな見てるのよ。それがついてないじゃない。これそれが一番のポイントなんですか。一番最初そこ見るんだけど、皮を見て、それで皮がまあまあ大丈夫かなと思ったら何番か見るのよ、うん、見てみましょう。はいはいはい。一旦置いとこう。あ、瞬間で分かるな。マジっすか。うん、何番によって値段は違うから。で、このそもそもないから、そこの段階でこれもダメじゃんっていう話であって、ただこっちはもしかしたらスーパーコピーで皮も本物使ってて、それで、ここの型番も入れてるパターンはあるのよ、偽物でも。それに関してはステッチとかここの部分の製法ね、ここ結構手抜きがちだから、この皮を切ってそこをちゃんと小口も処理してあるのよ。そういうのもちゃんとしてるから、そういうとこ細かいの見ていくけど、こっちはそれを見る以前にダメなの。皮もダメだし、食いもないし、こんなコピー誰が買ったのこのコピー。そもそもこれはあのアイジムの教材です。教材、はい、あー学校の教材ね。そうです。これはもうレベル低いですね。これはもう見てすぐ分かる。でこれは超難易度あるのよ。これの、これのこのぐらいのレベルのスーパーコピーもあるから、細かいとこの製法とか中の皮とかファスナーとか見たら基本的に全然問題はないから。なるほど、うん、バーキンなんかで偽物買うような鑑定士はもう鑑定士やめた方がいい。今日はエルメス集なんで、うん、次はこれですね。ピコタン。 TikTok でピコタンっていう名前知らない人がいて、ピコタンって可愛いっていうコメントを出ました。これは何。これはですね、うん、両方本物です。あ、うん、はい、なんで、まあ、コピーだったらどういうところを見るのかっていうのを言ってほしいんですよ。なるほど。じゃあちょっとまず見てみましょう。ピコタンのコピー ないんだ。ピコタン結構コピー多いけどね。多いですか。多い。ピコタンの鍵ってさ、逆にどうやって作ってたんですか。そもそも通んないですよね。うん、まあいいや、放置しよう。どっちか偽物、あ、どっちか両方とも本物なんだよ。はい、そうです。ここね、結構大事なんですよ、この後ろ。へぇ、後ろの金具。何が違うんですか、コピーって本物は。
ね、形がちょっと違うんだ。あと、これよくね、まあ、見落としがちな部分があるので、見落としがちな部分があるので、はい、どこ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 、はいはいはい、あ、はいはいはい、この、これあるじゃん、はい、こいつ、はい、この金具を止めるじゃん、金具を革に止めてから上からもう一枚革を貼るのよ、うんうんうん、この止めてる金具が何使ってるかを今触って、そんなの分かるんですか。いや、触れば分かるよ、革の上から。そうそう、革の上から。こういうとこ手抜くのよ、見えないから。はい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 、なるほど。まあ、革とさ、製法自体はさ、割とみんな綺麗に作ってくるから、うん、本物の、あのピコタン見分けるのは、まあ、この金具、この金具の止め方、あとステッチね、ステッチがすごく大事です。手縫いだからさ、手縫いのステッチ。え、エルメス手縫いなんですか。そうか、職人さんの手縫いで。エルメスのステッチってちょっと斜めになってるんだよ、まっすぐじゃなくちょっとだけ斜めになったりするでしょこういうステッチ。まだ終わってんの、どういう気で、言っていいっすか、はい、そういうところを見るんですけど、はい、それを見た時にこのピコタンはいいのよ。そうですね、うん、まあ、このピコタンが良くないんですよ。でこれ両方とも本物って言ったよね、大輝ね。嘘偽りないって言っちゃっていいよ。これ絶対コピーだから、このピコタン。ね、コピーでしょ。え、言って、答え言って。え、本物コピーでしょ、これピコタン。コピーです。コピーでしょだよね、これ絶対コピー。もうドッキリしようと思って。だと思ったんだよ、絶対両方本物とか言って。おかしいな、これ。え、こっちは本物だよね。そっちは本物です。これ分かりますよ。両方偽物渡すより本物偽物渡した方が分かりにくいかなと思ったんですけど、うんうん、これ言ったように、ここを止める金具がビスで止めてるんだけど、はい、鍋ビスで止めてるから、ここがポコンって盛り上がってるでしょ。分かる。ここが盛り上がってるの。サラビスって止めてれば、そうすると真っ平らなのよ、うん、だからこっちはその跡が全くないでしょ。ああ、ほんとだ、ほんとだ。こういうところは結構手抜くなよ、どうせ見えないから。だからバレちゃいました。あとステッチも良くない。確かステッチもある。全然そっち違う。でもさ、こうやって持ってたらさ、絶対わかんないよね。もういいピコタンじゃないって言われるよね、これプードル連れてればさ。コピーはダメよ。でも、わかんない、うん、あの普通に使ってたら、遠目で見ても俺わかんないから。ただよくよく見るとバレちゃうよっていう。これはだから、またお前はね、いつも嘘つくよ。いつも絶対信じないからね。ほら、最近もそういうのあったでしょ。誰かを騙そうとして引っ掛けると、その人がすごく緊張しますよ。この程度のね、あのエルメスのコピーだったらもうすぐ俺見破っちゃうから。難しくてレアな、え、こんななんかラインあったっけみたいなビトンとか、そういうやつを持ってこないと俺を間違えさせることはできないから、そういうの持ってきなさい。